はい、こんにちは、RKGQです。今回はこちらずらっと出してますけど、ファイナルガールですね。シーモンジャパンさんの方が日本語版をですね出しますということがすでに発表されているこの作品なんですが、まあ、どんなゲームかってねご紹介しようと思いまして、英語版はですね意識校ですねお借りしてきましたのでね、こちらを元にねご紹介したいというふうに思います。で、ただこれも英語版なので、今回日本語版が出るにあたり、まあ、どこかに一部変更されるかもしれませんし、ルールその他もね細かいところ調整されるかもしれませんので、まあ、あくまでね概要でこんなゲームなんだなということをねご覧いただければなというふうに思います。さあ早速紹介していきましょう。これね大量に今回入るんですけども、おそらくこの形でですねファンディングになると思いますが、まずこちらの方ですね、こちらですね、これがねコアボックスと呼ばれているものになっていて、これがね全てのですねこのファイナルガールの基本なんですね。中の方はそんな大したものが入っているわけでなくて、基本ルールブックと、まあ、HP やなんかとかね時間の経過を管理するボードがあって、これ全部共通です。これどれやっても必ず使って、あとはこの中の方にもうずっとねもうどこでも使うような、まあこの被害者とかですね、まあ、自分自身を表すやつとかみたいな人間系のトークン、HP、そしてまあしょっちゅうね振るダイスみたいなもののごくごく基本的な絶対使うキットがここに入ってます。もちろんこっちのカードの方も必ず使うアクション系のカードがずらっと入ってます。もちろんね日本語になればねこの辺表記は変わると思いますけども、なのでこのコアボックスっていう時はどのシナリオを使っても基本的には使用する、まあこういった小物類ですね。まああと基本アクション系を選択するためのカード類っていうのが入っているというふうに思っていただければいいと思います。なんでこれね絶対いるということですね。でこっちの方にずらっとあるのが、おそらく今回シーズン1の形で出てくると思うので、シーズン1はこちらの5セットですね。海外の方でももっとたくさん出てますけど、この5つですね、この小箱が5発ありますんで、これがそれぞれ別々の、まあ映画でいうとこのね別の作品っていう形なんですけども入っています。ちなみにファイナルガールってね、要はホラー映画やなんかで、まあ、一番最後にねこの倒されちゃうとか殺されちゃうね女の子のことなんですけども、まあ、これが入ってます。で各ファイナルガールのこの個別のキットには表面と裏面に別の女性が書かれていて、これがこれね、まあ、悲劇の主人公という形になるんですね。だからこのね2人分が中に入ってますということで、これなかなか面白い構造になってまして、これマグネット形式の箱に全部なってるんですが、これねこれこんな感じになってるんですけども、外れるんですね。で外れると今回我々を襲いに来るこの恐ろしいやつね、こいつ、これが今回襲ってくるやつですけども、これがまず出てきて、そいつに関係する、まあ、カード類ですね。こいつね、まあ、こんな風に、まあ、後でね、めくるんですけども、まあ、この辺も多分全部日本語になりますけども、まあ、こういった特殊などういうものがあるかとか、テラーっていうのは、今回いろんなイベントみたいなのが入ってるんですけども、このどういったイベントが入ってますかみたいな、このシナリオに存在する特殊カードみたいなものが、まず入ってます。で、裏面も面白くなっていて、裏面も剥がれるんですね、これ。ほら。で裏面が剥がれると今回のマップが出てくると、こういう構造になっていて、マグネットなことをいいことに片面に今回我々を、これソロゲームですからね、我々を襲いに来る恐ろしいこのねキャラクターというか、まあ、狂人ですよね、のゼーターが入っているボードになるものと、今回のマップになるところのボードになるものが、これがカパッと外れて出てくると。でこちらの方のマップ系の方に入っているカードやなんか見てみると、様々なカードも入っているので、例えばセットアップやなんかだと、まあ、初期設定がねいくつかもちろんありますので、初期設定があったり、ここのアイテムですよね、アイテムっていうところがあるので、アイテム系のカードがあって、アイテムってね結局ここのところの色のところでアイテムも取れるんですけども、そうしたアイテム系のカードがあったりっていう、そのマップ固有の初期セットアップその他っていうのが入っていると。でもちろんイベント系カードも専用で入っているので、こうしたイベントもここ専用にありますよというのが、まあ、この中に入っているわけなんですよね。でさっきここにあったテラーカードっていうのは、このキャラクターの方とマップの方と両方あるので、まあ、これを一定枚数混ぜておいたら、どんな嫌なことがね、ろくなこと起きませんのでね、嫌なことが起きるかっていう初期セットアップが完了すると、まあ、こんな形になってですね、もちろんねこの初期セットアップ合わせてね、こちらの方のキャラクターとかハートね、 HP がいくつありますかとか決まってるので、この辺もねコマから出してセットアップしますし、一番最初にこの箱でお見せしました通り、このキャラクターですね、こちらのねこの女の子レコさんっていうんですけども、このレコさんっていうキャラクターと、もう一方の方のこのキャラクターね、もうこの子って2人入っているので、まあ、今回どっち使いますか、特殊能力も違うければ HP も違ったりするので、まあ、このどっちか、じゃあ今回レイコさんやりましょうって言うと、レイコさんやって HP はこの子6ですよみたいなね、 HP を6出して、まあ1個は特殊台使ったりしますけども、まあ、こういった自分のキャラクターを決める、敵が出てくる、敵の状態、アイテム、初期セットアップ、イベント、 HP 状態な
なんていうのを一式選択するとゲームが進んでいくと、まあ、こういう仕掛けになってるんですね。いろんな人を助けなくちゃいけないし、自分はこいつにボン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 襲われるし、まあ、この辺のところはね、実は日本語版が出たらまたご紹介しようと思いますけども、こんな形になっているので、シナリオを変えると全く異なる敵、もちろんね、このカードも裏面も全く違いますので、全く異なる敵、なんだこれ、今回はね、マンションか部屋かよみたいなね、お城みたいになってますけども、全く異なるマップ、当然新しいファイナルがあるっていうのが、それぞれのシナリオごとに全く違うものがこんな形で用意されてるっていうのがね、このファイナルガールの大きい魅力なんですよね。だからもうそれぞれですね、少なくとも違う、まあ、怪人って言えばいいですかね、この狂人とかに敵がスッとされているし、マップも違うければアイテムも違う、当然イベントも違うし、こいつがね最終的にどうなるかっていうのももちろん違う、これすごい凶悪なやつもありますけども、でこのね箱絵にある通りキャラクターもちゃいますぜということですね。これね、一定キャラクターね助けたりなんかすると能力解放されるんですけども、これも全然違うと、 HP ももちろん違うと、こういうことですね。で基本セットで入ってるね、コマ類で足らないやつはこれちょっとお借りしたんで開けてませんけども、こういったね特殊トークンやなんかもシナリオによっては必要なものは個別に入ってますんでね、これコアセットには本当に全部共通のものしか入っていないので、まあ、これだけでは足らないななんて要素があれば、違う部分のところもそれぞれのキットの方に入っているので、まあ、それも使ってプレイできますよと、こういうことなんですね。でルールは基本的に全部共通なものと、あるいは差分のものがあれば、ちょっとしたねスペシャルルールっていうのが個別のこの中にねそれぞれ入っているので、まあ、この差分を覚えればプレイできますよというのが、それぞれのこれのね形になっているという感じになってました。そんなにねマイマップごとの特殊なのはそんなに多くないの、こっちとこっちありますけどね、そんなに多くないので、まあこの辺は全部ね日本語されたやつ出てくると思いますけども、日本語されればすごいスムーズになるんじゃないかなというふうに思います。で私もさっき見ましたけども、ちょっと英語だったり文章より多いなというね感じがしますんで、このあたりが日本語になってくれればね、もう相当怖いやついますからね、相当楽ちんだなと思いますよね。これね全部キャラクターも新しく増えてくると、こういう感じなのがファイナルガールになっていました。でおまけで今回ですねお貸しいただけたのがこれね全部のフィギュアですよね。こういったコマだけじゃなくて、こういうフィギュア多分これアドオンかなんかで買えるようになると思いますけども、まあ、全体のフィギュアが入っていたり、これあの特殊な拡張セットで、これも追加で基本ではないので追加セットで買える、怖いですねこれね、追加セットで買える、こう特殊ダイスとかが入っている拡張っていうのも、まあ、あるようなので、この辺がどの辺までファウンディングの方の対象になるかちょっと私は今時点では分かりませんけども、こういうものとか追加のさらに恐ろしいことがあるような拡張のカード類ですね、ファイナルって書いて新しい女の人もいますけども、こういった拡張セットもあるようなので、この辺の追加要素ですね、こういった追加要素はあくまで外付けだと思いますので、アドオンその他のところでファンディング対象になると思いますが、本体のところは一つのシナリオ系のやつあれば、こちらの方に必ずマップと怪人系のねボードになるやつが切り離されて、専用のセットアップイベント、今回出てくるファイナルガールとかね、このね怪人のカードなんていうのの一式をうまく使って、こうしたワンパックに収まるようなね追加シナリオっていうのを用意しつつ、全体で必ず必要なものっていうのはこのコアボックスの方に全て収まるような構造になっているので、このコアボックスとどれかその日プレイされたいですねシナリオの、これがねあればプレイできるという感じになっておりました。細かいルールなんかの方ね、日本語版が出ましたらねまたご紹介したいというふうには思いますが、どんな感じになってるのかなとかね、これね元のねこれ系譜になってるホステージマネージャーとかね、こんな感じで全然なかったので、どんな感じになってるかね気になってる方いらっしゃると思いましたので、今回のこれらのところに関してはコアセットに全体基本のものが入ってるよと、このシナリオのところをねそれぞれのところには2人ね、今回のね対象になるファイナルガールがねお二人いらっしゃって、マップと怪人っていうのがボードがバラバラになってきていて、それぞれねミクスチャーしてプレイできるようになってくるんだよということをご承知いただければ、相当なバリエーションがこれあるんやなかろうかということはですね見られたらねいいんじゃないかと思います。海外の方でもソロゲームの評価の内容はねもう抜群にねもう評価がずっと高いこちらのファイナルが、ただしね途中ご覧いただく通り結構言語依存あるんですよね。カードにもガンガンに効果書いてあるので、ちょっと素で読むのは辛いなと思ってたところに、こうした日本語版の話がありましたんでね、この機会にそちらの方をご覧になってみてはいかがでございましょうか。というわけでね、今回ねこちらねファイナルガールの英語版をねお借りしてきましたので、概要をご紹介いたしました。タケミチャンネルの春九時くでした。はい、動画をご覧いただきましてありがとうございました。ザ・ゲームガイチャンネルですね、ボードゲームの専門チャンネルになっておりまして、様々なボードゲームのレビューとかですねプレイレポートなどをお届けしております。もしですねこのチャンネルをお気に入っていただけましたらですね、チャンネル登録とかですね個別の動画へのいいねボタンをよろしくお願いします。
ザ・ゲームガチャンネルの春99でした。